ねこれどうやってやるんだっけ。これいい。あ、怖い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 。パシンきそうパシンきそう。ああ、よかったよかったよ。よいしょ。交互にした方がいいかな。よっ。こうだったね。前ここにやってなかったんだな。そうだよ。こうやってやるんだよ。して、ここにつけます。な。で、これずっと忘れてたから。これ。これ。できました。やったできた。これが成長よ。これが成長ですよ。なにこれ。オッケー。オッケー。オッケーです。オッケーです。抜けとるよ。こんなもんなんかな。ブッシュ山崎の焚き火講座。完成です。よし。じゃあ薪を割りますか。用意するものはですね、杉の木ですね。こちらです。これを割っていきます。はい。じゃあ割っていきますよ。お願いします。こちらをですね、入れます。よいしょ。炊いていきます。このようにですね、きれいに割れます。よいしょ。ペプスペプス。
これ。よいしょー。次がなんちゃらいうやつだな。次がこれです。これこうやってすぐこうやって、あらほら、こうやってね、こうやってやります。あれーあれーこうやってやると火がねすごくつきやすくなるんで、このようにくるっとねするバッファとかモーツァルトみたいな毛先にしてきます。はい。危ない危ない危ないよー、難しいよ難しいよ。ああ、早い人はね、もうこれもうすぐもう終わっちゃいます。はい。これ僕今撮影なんでちょっとこうしてますけど、実際はもっと本当はもっと早い。もっとうまくいきますね。どんな感じですか。こんな感じですね。こんな感じで。なるほど。はい。それなんて言うんですか。これモーツァルトです。モーツァルトです。フェザーなんだ。あ、フェザーなんちゃらとも言いますけど、はい、近年はモーツァルト、モーツァルトでだいたい通してます。そう。これはもう使ってそうですそうです。本当にこれね、長い方がいいですね。こうやってこう長い方がいいです。フェザーがね、はいはい。はい、こういうふうにフェザーがフェザー、モーツァルトがモーツァルトこう長い方がいいです。こうやってね、こうね、ほら、こういうことです。まあこれでつきます。やり方間違ったのかな。くそくそ、こういう時はこれを使っていきます。これをほぐします。それなんですか。これ朝ひぼですね。そうですか。はい、こうやってよし、これ火がつきますね。これをあっってね、あ、いいですね。
ですよ。はいはいはい、いいですよ。ちょっと場所が悪かったですね。そうですね。いいですね。はい、こんな感じですね。こんな感じで立ててきますね、こうやってね。そうするといい感じですよ。はーい、完成です。火起こし完了。完了。ありがとうございました。